大阪府堺市の遮断棒が降りた踏切で南海高野線の踏切と自転車が接触する事故があり、その事故が誰かが故意に線路上に自転車を放置し、そのまま立ち去った可能性があるという事件がありましたが、もしいたずらのようなつもりで置いてあったら相当なクズがやったと思いましたね。実際この手の事件は過去にあったとしても悪質性は間違いなくあると思いますので、早く犯人には捕まってほしいところですが、皆さんはどう思いますか？